わっ、バルガス将軍まで退却しているとは実に厳しい状況ですね。こんなところで死ぬわけにもいきません。いや、こそこれで勝ったと思うなよ。もうこれ以上支えきれません。おお、そうでした。このことをエグベルト様に報告しに行くべきでしょモーガン様。う。おいお前、私が下がるまでお前この状況。なーに奥の手は打ってあります。気にせずに戦いなさい。だったらなぜモーガン様はお逃げになられるのですか？うるさいぞ。私は逃げるのではありません。あくまでも報告に向かうだけです。そんなことよりもさっさと戦ってきなさい。そんな。
みなぎってくるみたい。もう追いついてきましたか。うわっ、また強くなったぞ。おのれ！まったくだらしない部下どもですね。
先ほどの礼はさせてもらいましょうかね。